外れれば行けるんだけど、こんなことあんのかよ。ハードモードの皆様、こんにちは。いつも動画をご視聴いただきましてありがとうございます。今回ねご紹介したいのは、こちらね、ラインストッパー、こちらねラインストッパー使うとリールなんかにね、ライン巻き込んだ時にねここで止まるんで、のねここでね止まるんで、糸を、ね、巻き込まなくて済むんですが、こういう感じね。ただねこれだとガイドをね通すことができないんで、自分はねこの用事に穴を開けてこういう形で使ってます。まあ、用事はねたまにね折れたりするんですが、これだとねこう巻いてもラインはね引き込まれないですし、まあガイドのね、まあマイクロガイドとかねちょっと通りませんが、こういったねガイドだったら簡単に、ね、通すことができるんで、非常にね、重宝してます。こういう感じでね。ただね、これ自作なんで、このね用紙、ただの用紙なんですが、これ竹製のやつかな、竹製の用紙だと思うんですが、セブンイレブンとかのね、あれについてくるやつ、それにダイソーで売ってる旧ピンっていうのかな、この金属製のこういうピン、裁縫コーナーにね売ってると思うんですが、これをね刺して曲げただけなんですが、こういう感じね。で当然ね、まあ糸外すときはこれをねちょっと持ってこう引っ張ってあげれば外れますしね。これのね本来の使い方はこう入れて、まあ、同じなんですが、こういうねここでストッパーで止めて、あとはこうやってね巻いてやればこう使うときにね中に入り込んでしまうと、このラインをね、この、通すのが厄介なんですよね。ここにね、こういうふうに通してやらなくちゃいけないんで、それが厄介なんでね、これつけるんですが、これをつけるんですが、またねこうガイドにねこう特にピーねこう入れたりするときに、ね、非常にまた厄介なんで、その時にねこれだとねどうしてもこのガイド通らないんで、まあ、でっかいところはね通りますけど、でっかいねこういうこれぐらいでっかくなったら通りますけどね、先の方行くと通らないんで、自分の場合はね、用紙使ってます。実はね、簡単なね、作り方をご紹介したいと思います。これもね、売ってます。こういう細いやつ、ね。これをね、用紙の真ん中に当てて、くるくる回して。気をつけてくださいね。指、怪我しないように。まあ少しずつ結構ですね、こう貫通させてもらって、でこの穴にねこれを通して、であとはね半分に曲げるだけです。まずねここの部分を折りましょうか。こういう感じにして、これをね内側にね曲げてやりましょう。
この時にね、簡単に用事なんでね、簡単に折れてしまうんで、できればこのプライヤー2つある方はね、2つ使って半分に折ってください。真似はしない方がいいです、これは。まああくまでも自分の場合ね、こうやってみたかったんでね、作ってるだけなんで。でこの幅はね、ご自分の使うラインで太さで調節していただいてね、こういう形、まあ、今簡単に作りましたが、これでね、ラインをここに引っ掛けてね、であとは巻いていただければよろしいと思います。こういう、あ、ちょっとねこれ外れちゃいましたが、外れるようだとねまずいんで、ここのね締め具合の調節ですね。あとね、長すぎたりねした場合、ここの先をねちょっと切っていただいたりするとパチンって、ね、止まるようになりますから、これちょっと長すぎるんでこれ切ろうかな。そしたらねこういう感じでねできますんで、ラインを2つ折りにしていただいて、ちょっとね長くなるんでカットするかもしれませんが、ラインを2つ折りにしていただいてね、ここにこうトレースして挟んで、であとはねこう巻き込んでいただければよろしいと思います。あんまりねドラッグ強くしてギュギュってやるとポキンって簡単に折れますから、これがね折れた末路のものを用意させていただきました。こういう風に簡単に折れますから気をつけてくださいね、使うときは。さほどね気をつけなくても結構ですがいちいちね気をつけてやってられないですからね。温泉こっちか、こういう感じで、ね、簡単に作れますから。以上、今回はねこのラインストッパー、ご紹介させていただきました。ちょっとねまだね不都合なところがありますけど、徐々に、ね、改良して安ったりしてねやっていきたいと思います。簡単に、ね、止まりますから。以上、ラインストッパーのご紹介でした。